はい、はい、よろしくお願いいたします。まず本日ですね、私のお隣に手話通訳をしていただく方にお越しをいただいております。公益社団法人札幌聴覚障害者協会のご協力をいただきまして、私からお話をさせていただく内容について手話の同時通訳でお伝えをさせていただくことになりましたので、報道機関の皆様、とりわけテレビの各社の皆様にご協力をお願いをしたいというふうに思います。本日の発表項目は1点であります。札幌市における医療体制の強化についてでございます。市内の感染状況につきましては、政府による緊急事態宣言が行われました4月の7日から、お手元にも資料をお配りをしておりますけれども、政府による緊急事態宣言が発出をされた後ですね、急速に感染者、新たな感染者が増えている状況にございます。昨日の時点で、これまでの累積の感染をされた方が358人いらっしゃいます。そのうち現在入院で治療されている方236人という状況になってございます。236人の方のですね、治療を受けられているわけでありますけれども、非常に多くの方が感染をしているという状況にありまして、市内の医療機関の皆様にはこの入院で治療をいただいている方、患者さんの受け入れはじめ、さまざまなご協力をいただいております。昼夜を問わず懸命に治療に当たっていただいております医療関係者の皆様、医療機関の皆様に改めて感謝を申し上げたいと思います。この236人の方の状況でございますけれども、軽症中等症の方が226人、重症の方が10人という状況でございます。これらの方が今どういうところに入院をされているのかというのが下の表でございます。前回4月の20日の状態でお話をいたしましたのは、医療機関171、ホテル120の291床ということでお話をさせていただきました。で、昨日の状況でありますが、市内の医療機関のご協力をいただいて、現時点で267床まで、病床を増やすことができております。これにホテルを使った療養施設合わせまして、昨日時点で387床を札幌市内で確保できているという状況でございます。で、そういう意味では387床で現在の患者さんが236という状況でありますけれども、ここ数日20人を超える状況のですね、新たな患者さんが発生をしております。こういう状況を考えますと、この387という数字も決して十分な数字とは言えません。そこで、この1点目の医療機関の皆様に引き続き市内の医療機関のご協力をいただいて、この病床数をさらに増やしていきたいと、このことを協力を求めていきたいというふうに思っております。加えまして、軽症者用の療養施設、ホテルにつきましても、今北海道の方と調整をしておりました近々2棟目の宿泊療養施設を開始をしたいというふうに思っております。施設規模といたしましては、1棟目と同じ規模のホテルを使ってですね、
継承者の方に入っていただく療養施設を確保していきたいというふうに思っております。そうしますと、この4月末からゴールデンウィークにかけての状況では、全体として500床を超える病床、あるいはこの療養施設が確保できるということになります。その後もですね、感染者の増加に耐えられるようにですね、病床数の医療機関へのお願いで、さらには3棟目のホテル療養施設のことも視野に入れながら、この病床の確保準備を進めていきたいと、このように考えているところであります。これまでもですね、こういったホテルの療養施設におきましても、ここにもお医者さんですとか看護師さんがついていなければなりません。それらの病院に入院されている方以外のですね、ところにおきましても、札幌市医師会あるいは看護協会の皆さんのご協力をいただいて、そこにお医者さん看護師さん等をですね、このホテルの療養施設であってもですね、ここに、急に病状の変化があっても対応できるようにしていきたいというふうに思っているところであります。引き続き市内の医療関係者の皆さんのご協力をいただいて、受け入れ可能のベッド数を増加を目指していきたいというふうに思います。でもう一点、でございます。先日の記者会見でもお話をさせていただきましたが、PCR の検体を採取することに特化をした検査センターを開設をいたします。これまではですね、お電話等で相談窓口にお電話をいただいたときに、お医者さんの判断でですね、検査が必要な方は帰国者接触者外来という病院に行っていただいて検体を採取をしていたところでありますけれども、ここは入院患者さんも受けていただいている状況にありますので、この帰国者接触者外来の病院の負担を軽減するということもございまして、PCR の検体を取ることの特化をしたセンターをドライブスルー方式で開設をしたいと思っております。これにつきましても今5月の1日のオープン開設ができるように準備を進めているところでございます。こういった体制を強化をする、そしてこの検体採取をした検体につきましては、札幌市の衛生研究所のほかに民間に施設にもですね、委託を行っておりまして、現在1日あたり250検体の検査が行える状況になってございますが、入院患者さんの陰性確認、これ2回陰性が確認をされて初めて退院ができるという状況になりますので、実際に入院されている方よりも検体採取の数が増えるという状況がございますので、この検査能力の増強ということも必要になってまいります。今民間に委託できる機関ですね、こういった民間の機関のお願いも増やしておりまして、検査の体制ということも強化をしていきたいと、このように思っております。それから先ほど、この PCR 検査センターの方にも、お医者さんですとか看護師さん、それからさまざまなお手伝いをする職員が必要になってきますし、ホテルのですね、療養施設、こちらにも職員も必要になってきます。現在市役所の各セクションから100名ほどの人間を
臨時的に集めまして、保健所などの体制強化に当たっているところでありますけれども、これからさらに感染が拡大をし、感染者が増えるということが想定をしていかなければいけない状況になります。そういう意味では感染経路を追う保健所の職員、あるいは宿泊療養施設に従事、先ほど申し上げましたように2棟目、3棟目の準備をしていくということになりますと、そこに職員も必要になってまいります。さらに今100人ほどの職員で応援体制を取っておりますが、この連休に向けてさらに100人ほどの職員の応援体制を取っていきたいというふうに思っております。今後新たな患者さんが増加をしてくること、その状況にもですね、しっかりと対応をしていく強化体制を取っていきたいと、このように思っているところでございます。これまでご説明をさせていただきましたように、新型コロナウイルスの脅威に対して医師会や医療機関、そして北海道とも連携をさせていただきながら医療体制の強化を目指しております。しかしながら、この患者さんがどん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 増えていくということになるとですね、やはりこの人的な体制も含めて、やはりこうオーバーフロー、限界が来る状況がございます。懸念をされる状況がございます。そういう目では、そういう状況にならないようにですね、ぜひ市民の皆様に改めてこの感染の拡大防止、このことにご協力をいただきたいと、このように思っているところであります。今一度改めてのお願いということになりますけれども、人と人との接触を避けていく、できるだけ少なくするということが、この新型コロナウイルスの感染拡大に一番ということになりますので、ぜひ皆様方のご協力をお願いをしたいというふうに思います。繰り返しになってしまいますが、改めてのお願いであります。外出はできるだけお控えをいただきたいというふうに思いますが、お買い物、日用品、食料品などのお買い物もございます。買い物にはできるだけ少ない人数で行っていただいて、短時間でお買い物を済ませていただいて、接触をする人の数を減らしていただきたいと思います。それから健康管理ということも必要でございます。ご近所でですね、ジョギング、あるいは散歩をする、こういったことも必要でありますけれども、人と人とが密につながるという状況はぜひ避けていただきたいというふうに思います。ジョギングですとか散歩の時もですね、人との距離を取っていただく、混み合った場所では避けていただくというような行動をお願いをしたいと思います。それからこれからお花見の、札幌も桜が開花をしまして、いい季節なんでありますけれども、今年はぜひこれは我慢をしていただきたいというふうに思います。すでに丸山公園などのお花見に普段行っていただくところの閉鎖はしてございますけれども、お近くの公園などでもですね、多くの人が集まって飲食をする、あるいはバーベキューをするということにつきましては、どうしてもこう口を開けて話をするものを食べながらということになりますと、飛沫感染ということになりますので、ぜひこのゴールデンウィークでの行動はお控えをいただきたいというふうに思います。そして何よりも、できるだけお家でお過ごしをいただきたいと、外出をできるだけこのゴールデンウィークは控えていただきたいと、このことを改めて市民の皆様にお願いをしておきたいというふうに思います。皆さんのお一人お一人の行動、これが2週間後の先ほどのデータに現れてまいります。今先ほどご説明をさせていただいた感染状況というのは、2週間前の私たちの行動が反映されている状況であります。ぜひ次の2週間後にはですね、
この数字が下がっているように、そうなっていきますように、改めて皆様方のこの連休でのお過ごし方、お願いをしたいというふうに思います。私から以上であります。